皆さんこんにちは、パルです。今日も先生の動画を見に来てくれてありがとうございます。今日は週末にこのビデオを撮っています。みんなの週末はいかがでしたか？先生の週末は相変わらず休みではなく授業をしていました。今は授業が終わってこの動画を撮っています。この動画を撮り終わったら今日はお米を炊いたり、部屋の掃除をしたり、お風呂に入るつもりです。今日何のご飯を作ろうかなって今考えてるんですけど、最近おにぎりを握るのにハマっているので、今日もご飯が炊けたらおにぎりを作ろうかなって思っています。みんな最近ハマっている食べ物何かありますか？もしあったらまた先生に教えてください。では、今日の動画は教科書にない日本語シリーズです。また新しい表現を一緒に学んでいきましょう。皆さん普段物の値段を伝えたいとき、高い、安い以外の表現何か使っていますか？高い、安いしか知らないですか？実は他にもいろんな表現があるんです。今日は日本人がよく使うけど教科書には載っていないような表現をいくつか紹介したいと思います。日本人は曖昧な表現を好む人が多いんですね。なので今日紹介する表現も高い安いのように直接は言わない表現になります。みんなもこういった日本人らしい少し曖昧な表現を学んで日本人のような日本語をどんどん話していきましょう。では早速一番日本人が使う表現を最初に紹介したいと思います。先生もめちゃくちゃ使います。それがするとしないを使った表現です。するしないはみんなもよく知っている動詞ですね。実はこの動詞を使って高い安いを表現することができるんです。ただ、単独でするしないを使うことはありません。するやしないの前に結構とかあんまりという言葉をつけます。例えば、高いと言いたいときは結構する。安いと言いたいときはあんまりしないというふうに言うことができます。お店に行ってこれ結構するねって言ったらこれ結構高いね。これあんまりしないねって言ったらあんまり高くないねという意味になります。そしてこれは過去形でも使うことができます。例えば自分が買ったものを紹介したいとき、これ結構したんだよね。これ結構高かったんだよね。とか、これあんまりしなかったんだよね。って言ったら、あんまり高くなかったんだよね。という意味になります。これすごく便利でよく使うので、みんなもぜひこの際に覚えていってください。では、他にも高い安いを表す表現がたくさんあるので、順番に紹介していきます。まずは、高いを表す表現をいくつか紹介しますね。まずは、いい値段するね。いい値段するねという表現です。これも高いという意味なんですけど、単純に高いと言いたいだけではなくて、このものの質はいいと思うけど、ちょっと値段が高いなっていう時に使えます。なので、ちょっと欲しいけど高くて買えないなっていうような表現になります。例えば、気に入ったカメラがありました。そのカメラを見て、これ結構いい値段するねって言ったら、めっちゃいい商品なんだけどちょっと高いな、欲しいな、でも高いなっていうような感じになります。じゃあ次の表現はなかなかの値段。
なかなかの値段。これは自分の想像よりも高かった時に使うことができます。思っているよりも高くて驚いた時に、うわ、これなかなかの値段だなっていうことができます。次は、攻めた値段だね。攻めた値段だねという表現です。この表現は、強気な設定だなって思った時に使います。ちょっと皮肉の意味があるので、悪い意味で使います。このもののクオリティでこの値段合ってないなっていう時には、攻めた値段だねっていうことができます。では次は、簡単には手が出ない。簡単には手が出ない。この手が出ないっていう表現は、自分にとってあまりにも高すぎて買うことができないっていう表現です。例えば、今の先生にとって30万円のテレビは手が出ません。テレビに30万円は高すぎる。もう絶対買えないよっていう意味になります。では、高いを表す表現、最後の一つは、お財布に優しくないです。お財布に優しくない。結構可愛くて優しい表現だと思います。この中で一番柔らかい表現です。なので、日本人が好むような表現になります。これは単純に高いと言いたいとき、でもちょっと冗談っぽく言いたいときは使うことができます。この商品お財布に優しくないね。あんまり安くないね。ちょっと高いね。っていうような意味になります。みんな高いを表す表現 OK ですか？大丈夫ですか？では次は安いを表す表現を紹介します。じゃあまず一つ目です。一つ目は手頃だね。手頃だねという表現です。この手頃っていうのは高すぎず安すぎずちょうどいいぐらいの値段の時に使います。手頃な価格という言い方もよく耳にするかもしれません。商品の説明とか広告とかで手頃な値段ですとかっていう使われ方もしています。これも結構よく使います。次は良心的な値段。良心的な値段です。良心的な値段っていうのはこのクオリティに対して安いという意味を表します。こんなにいい商品なのにこの値段は安いなっていう時に使うことができます。例えば、パル先生の授業は良心的な値段だ。パル先生の授業すごくいい内容なのにこの価格安いなっていう風に使うことができます。例文ですね。ただの例文です。はい。じゃあ次は、この値段なら全然あり。この値段なら全然ありです。この表現は単純にコスパがいいという意味です。さっき出てきたカメラを使ってみると、このカメラ、この値段なら全然ありだね。なんか感覚的には、この値段より高かったらちょっと考えるけど、この値段ならいいね。買ってもいいよね。っていうような意味になります。はい、ここまでが安いを表す表現でした。では次は、高いか安いかを濁す表現を紹介します。一つ目は、微妙なライン。微妙なラインです。微妙なラインは、高い、安い、この判断が割れるような値段
何とも言えない値段のことを表します。この値段微妙なラインだね。高いわけでもないし、安いわけでもないし、なんか微妙だよねっていう時に使います。では二つ目。二つ目は、ちょっと考える値段。ちょっと考える値段。これはこの言葉通り。なんか高いに近いんだけど、否定してるわけではないっていう感じです。安くないからどうしようかな、ちょっと悩むなっていうような価格の時に、ちょっと考える値段というふうに表現することができます。では三つ目。三つ目は、値段相応かな。値段相応かな。この表現は、高くも安くもないけど、本音はちょっと高いなって思ってる時に使うことができます。これ値段相応かな？こんなもんだよね。でも、なんか心の中ではちょっと高いかなって感じてる時に使うことができます。他にも値段をちょっとぼかして共感する言い方には、するっちゃするよね。高いのをちょっと遠回しになんか共有したいとき、これするっちゃするよね。結構するよねって言ったりとか、最近こんな感じだよね。最近日本の物価がどんどん上がってます。こういった時に、最近こんな価格だよね。最近もこのぐらい結構高いよねっていう風に言うことができます。では今日の最後の表現です。今日の最後の表現は、思ったより持ってかれる。思ったより持ってかれるです。みんなこれ今日の表現の中で一番難しいかもしれません。みんな想像つきますか？この思ったより持ってかれるっていうのは、自分の予算よりオーバーした時に使います。家電製品買いに行きました。家電量販店に行って欲しいテレビを見つけました。このテレビを見て、思ったより持ってかれるなって言ったら、例えば3万円のテレビ欲しいなと思って行ったけど、一番安くて5万円しかなかった。自分の予算よりオーバーして、思っているよりもお金がなくなるなっていう時に、この思ったより持ってかれるっていう表現を使うことができるんです。はい。では皆さん、今日はいくつかの高い安いを表す日本人らしい表現を紹介しました。全部わかりましたか？皆さん、日本人がよく使う表現ばかりなので、ぜひチャンスがあればみんなも使ってみてください。では今日も先生の動画を見に来てくれてありがとうございました。ではまた次の動画で会いましょう。じゃあまたね。バイバーイ。